皆さんこんにちは、アンキロン TV です。ここはですね、ここ数日、ここ最近、ヘビやらカメやらの動画がね続いてたんですけどね、カメさんはここで日光浴をしてます。予想よりも早くですね、食い上げが激しくてですね、かといって幼虫が大きくなってるかというと、多分そんなことはないのかなと思うんですけども、ただもう交換時期を過ぎている。交換時期っていうのは、ボトルの状態ですね、状態を見てでの交換時期、初例と二例で入れてるのがあるんですけども、二例で入れたものはやっぱり食い上げが早いかなっていう感じですかね。逆にこうね、大きくなってるっていうのを期待しながらですね、今回ちょっと交換していきたいなというふうに思います。奈良は、川西久留米の世話じいと、3ケットですね、3産地の、交換をねしていきたいと思います。では早速ですね、三冠マスターの禁止ですね、55T と、55T プラス 866T ですね、混ぜたものの、2つのですね、禁止を交換していきたいと思います。禁止瓶をですね、で、投入するのは、こちら、ね、同じくこれは、55T です、ね、2本目は全部 55T に入れてまいります、ね。では早速、行ってみたいと思います。川西 GG、 私の、ライン番号ですね、22年2-3-14ですね。結構ですね、ちょっと他にも食い上がってるいっぱいあるんですけど、ちょっとやばいものから、優先してですね、交換にしていきたいと思います。メスっぽいですね。メスです。メスですね。18.4。9月16日、1本目投入ですね。18.4。まずまずじゃないですかね。今年はね、ちょっと正直、管理表も作れてないというね。かなりですね、今、忙しいというのが、現状で、ただ、たまの休みに、たまってることをやるんですけども、いかんせん他にもねやりたいことがやっぱあるんで、そちらの方にね、気が入ってしまうっていうこともあるんでですね、蓋のこと、そんな、動画を見てね、もらえばわかるんですけどね、カメやらね、ヘビやらね、ということですね。続いても同じ、さっき2-3-14で、今度は2-3-2ですね、同じラインです。川西です。オスが多いはずなんですね。たまにああやってちょっとね、ちょっと大きめのメスがいたりするんで、なんとも言えないですけどね。ですね、28.1、多分ね、画像だと黄色く見えちゃうかもしれないんですけども、目視で見る限りでは、白いです。28.1ですね。3ヶ月は行ってないけど、2ヶ月と20日ぐらい、20日も行ってない、18日ぐらいかね。よいしょ。次行きまーす。
24.2 ね、全然大きくないですね。温度はですね、25度です、管理してるんですね、まあ、高くもなく低すぎもなくっていう感じですね。では22の今度4ですね、22の1だったり2だったりだったりですね、この交換はね、はい、GG は基本的には、ほぼ、8号ですね、モリタ G ゴールド、8号の、が多い、長いですね、はい、で 30.5 ですね、はい、まあ、こんな感じのが、的中というか狙いなんですね。30g が約、ね、30g ちょっとっていうのが、今回の狙いなんで、まあ、ほぼ、ね、色も白くて、去年もね、同じこと言ってたね。ちょうどいい狙いだったんですけどね。まあそんなことが多いのが、まあ、ブリードですかね。3-8 です、ね、こんな感じです。もう、こっち側がね、怪しいんだなぁ。ということで、交換を決めました。薄です。これも、85T って書いてあるので、855T プラス、866T っていう感じですね。あ、出てた。あ、メスだ。メスですね。結構でかいね。18.3 ですね。よいしょ。18.2。なんかメスいいですね。さっきもね。はい、次も、2-4ですね。2-4-1です。思ったよりメスがね、メスも食い上がってますね。これはオスかな。これはオスですね。ね、張りのある、長さもある、オスですね。長いですね。28.4 ですね。もう次は、3ですね。GG3。の2-9、よいしょ、こんな感じですね。これはメスっぽいかな。29.3、まあまあですね。29.3、色もね、白くて、ね、これから伸びるぞっていう感じです。3-2ですね。3-2のこれは1番になります、ね、こんな感じですね。もうこれも上まで来てますね。多分同じぐらいじゃないかな。お、結構こっちの方が大きいか。31.0、まあいいですね。去年も同じことでしたね。まあいいですね。31.0、はい、いいですね。白くて、ね、期待しか。はい、じゃ続きまして、今度はね、7話じゃないよ。あ、1本残ってた。1本まだ GG が残ってましたね。だいぶもうここまで来てますからね。これはね、引っ張りすぎってやつですね。
29.8 です。まあ去年よりどうですかね、 2g 3g ぐらい大きいのかな、平均して。こっからですね、問題はね、こっからどこまでいくか ね、これもあまり良くない感じですかね。まあけど結構これは結構でかいな、思ったよりでかいですよ。30.7、ね、結構乗ってましたね。30.7ですね。はい、次いきまーす。もう次も7話でーす。おお、なんか良さげですね、みんなね、食い方が。その割にはちっちゃい。ちっちゃ、24.5。オスだ。よいしょ。よいしょ。あと7話はこれを含めて2本ですね。これはどうだ。これはまずまずですかね。まあ大きい。これは33ね。本日最大ですね。33です。まあ2ヶ月で33ですね。はい。まあいいんじゃないですかね。禁止がなくなってしまった。はい、じゃあ続きをいきたいと思います。まあ、先ほどのが、7話33ですね。本日最大でしたね、今回ね。次は、ね、のせ YG いきます。22.1-2ですね。 1-2 のラインですね。投入はこれ10月11日、まだ2ヶ月経ってないですね。これは 34X に入れてます。28.7、まあ順調ですね。 28.7。 はい、じゃあ次いきます。次はですね、クルメになりますね。よいしょ。はい、どっから行こうかな。サトホから行きますね。オークマボックスさん、サトホ。これはね、3ヶ月過ぎてるんです。こんな感じです。22-36っていうぐらいです。イグイっぽいんですよね、みんなね。こんな感じで超イグイですね。うわ、でかっ。36.7。でかいですね、やっぱりね。オークワボックさん、すごいですね。ジュンさんですかね。36.7。これはもう CS に入れてたラインですね。もう一本ですね。オークアボックスさんの里子、ね、これも多分ね、いい感じかな。で、これはもっとでかいかもしれないな。これでかいですね、完全にね。もう思いっきりイグイですね。うわー、これ乗っちゃってるかもしれないな。やっぱ乗ってました。40.3 ですね。もうさすが。
40.3 ね。はい、来ました。1本目で 40.3 行き過ぎちゃいましたね。まあ幼虫ね、交換動画で大変つまらない動画かもしれないですけどね、はい、申し訳ございません。以上、アンキロ TV でした。さよなら。